こんにちは。こんにちは。はい、水曜日になりましたんで、はい、動画を撮っていきたいと思います。よろしくお願いします。まあ年末まで今日とあともう一回、うん、金曜日で最後ですかね。金曜日で最後ですね。はい、動画は、はい、年内はラスト2回のうち、うん、今日ケツから2番目の配信になります。はい、まあ年末12月ですけれども、もう早くも、まあ、どんどんとね新作が入ってきてまして、はい、まあ、おそらく明日、週末、うん、とまた入ってくるんじゃないかなと思うんですけれども、今日はまたちょっと違う新作をご紹介していこうかなと思います。はい、まあ何でしょう、 TF のメガネといえばまあこれかなと思うんですけれども、はい、バディオプティカルから、まあ、新作といっても一応形はずっと出てるモデルですけれども、ちょっとねこう今画面上ずらっと並んでますけれども、はい、A スラッシュ N という形が入荷してきました。で TF だと、まあ、ディレクションしてる関さん、はい、であと岡本さんがよくかけているので、まあ割とというか意外と馴染みのある形なんじゃないかなと思うんですけれども、まあ特徴としてはやっぱりこのいわゆる声援に近いこのまん丸そうですねな印象、うん、まあ一般的に何でしょう、サドルブリッジって言ったり日本名だと一山って呼ばれる、まあ本当にこうノーズパッドのない仕様の、はい、まあ、まん丸のメガネでございます。でまあ何よりまあ、かけてる人間が隣にいますけれどもあの、まあ、よく言ってますけどやっぱり非常に軽い、はい、爽快なかけ心地、めちゃくちゃ楽です、ね、めちゃくちゃかけやすいです、はい、でまあ理由としてはやっぱりチタン、うん、総チタンフレームなので、あの非常に本当にかけてるの忘れるんじゃないかなぐらい軽いです。はい、はい、でまあどうでしょうね、まあもう本当にここ何年かでこういういわゆる丸メガネって言われるものは、まあ、割と市民権は得てきたかなと、まあだいぶ浸透したと思うんですけど、うん、まあ何でしょうね、そんなに癖がめちゃくちゃ強いあのメガネではないんですけれども、はい、あのどこかこう何でしょう、遊びの効いたというか非常にこうクラシックではあるんですけど、まあ現代的でこうちょっと上品、うん、かつちょっとファッション性もある、そんなメガネかなと思っております。で今回8色ですね、はい、8色ですね、はい、入荷をしております。で、まあ、いわゆるこうチタンフレームに、のみのものと、チタンフレームにこう少し尻尾巻きというセルをぐるりと、ま、巻いたエナメル、ね、エナメルをこう巻いた、モデルっていうのが入荷してきてます。で、まあ、どっちがいいのかっていうのはもう単純にかけていただいて、なんか物足りなさがある方は多分こうエナメルがついているものがもしかしたらハマるかもしれないですし、逆にもうこうクラシックに行きたいっていうシンプルなものを、お求めの方はついてないものを選んでいただくのがいいのかなと、まあ単純にその差なので、別にこうどっちもすごい素敵なものかなと思いますので、はい、はい、まあ何でしょう、こんだけ色があると、まあ、全部かけていただいていろいろ悩んでいただけたらいいのかなと思うんですけれども、まあ岡本さんが普段ゴールドです、ね、はい、かけてますけれども、まあ何でしょうね、あの普通のメガネと比べてそんなにこう主張が強くないというか、まあなんかこう馴染みのいい、ね、はい、さりげない感じっていうのがやっぱり非常に、うん、バランスがいいのかなと思いますので、まあなんかその辺のこうバディオプティカルらしい機能性とこのデザイン、はい、なんかバランス感っていうところをね、あのぜひ何でしょう、感じながらかけ心地っていうところもちょっとこうね、はい、見ていただけたらいいのかなと思っております。はい、こちら色に関わらず値段は同じですかね。一律ですね。はい、一律、28,000円プラスタックス、はい、はい、になってます。で、
まあ、昨日オンラインの方には全てアップしてますので、はい、まあ、そちらからもご覧いただけますし、店頭には実際、まあ、全てご用意しておりますので、うん、まあ、亡くなる前に前職ちょっとねかけ比べていただけたらいいのかなと、はい、はい、思っております。はい、じゃあ今日はちょっとねこんな感じで新作の新作といっても、まあ、定番定番の中の新作という形で、うん、新入荷のちょっとこのメガネをご紹介してきました。はい、はい、まあ新年に向けてという感じなのかな。どうなんでしょう、メガネはいつあってもいいのタイミングだと思うのでまあなんかこう気分的にちょっと変えたいなという方は、はい、ぜひ、はい、あの試していただけたらいいと思いますし、そうですね、うん、あのまあちょっと普通のメガネというか普通のこうシンプルなメガネちょっと飽きてきたなという方は少しこういうね遊びの効いたメガネ、はい、まあとはいえかけやすいんですけど、うん、まあその辺の遊びを少し取り入れていただけたらそれはそれで楽しいんじゃないかなと思ってますんで、はい、はい、ぜひ A スラッシュ N、かけてみてはいかがでしょうか。はい、という形で今日はバディオプティカルのメガネをご紹介いたしました。ありがとうございました。ありがとうございました。